はい、お疲れ様です。片上エンジンです。今回草刈り機の修理をしていこうと思います。このね、草刈り機なんですが、アキラッチからね、調子の悪い草刈り機があるので、エンジンをかかるようにしてもらいたいということで依頼を受けました。強力の草刈り機って、これ結構ね、いいやつだと思うんです。ちょっとね、肩は古そうなんですが、ね、しっかりした作りだと思うんで、多分治るんじゃないかなと思ってます。で、ざっくり見ていった感じ、オイル汚れが結構ひどいなという感じで、まあ特にね、クランキングもするし、何が悪いのかなっていうところですね。これちょっと見たことない部品がついてました。この辺のね、油汚れがちょっとひどいですね。排気から出てきたのか、さっきのね、シリンダーのね、部品から出てきたものなのか、この辺もね、またじっくり見ていこうかなと思います。これね、これシリンダー2サイクルのエンジンなんでね、2サイクルシリンダーにバルブってこれ何かなと思ったんですが、これスターターにね、連動してこうピコピコ動いているんで、これもしかしたらこれデコンプがついとんかもしれませんね。ね、デコンプ付近の不具合だったらちょっとまずいなと思うんですが、この辺もね、ちょっとゆっくり見ていきます。で、最初はね、聞いた時はね、プライマリーポンプのね、このこれが破れて不具合かなってちょっと簡単に思っていたんですが、ちょっと違うようです。で、とりあえずね、油汚れがひどいと何が悪いのかわからないんで、分解する前に一度きれいに洗います。で、いろいろね、丸洗いするとまずいとかあるんですが、今から分解して整備していくんで、もうとにかく水が入ろうが何だろうが、きれいに一旦洗い上げます。きれいにね、お湯で、高圧洗浄のお湯できれいに油汚れを落とします。電子部品とかにね、お水が入ってこう故障したりするかもって心配かもしれませんが、まあ、基本こういうね、シンプルな農機具って、まあ、そんなにね、フライフルのピックアップでこう電気信号を拾って、点火するぐらいなんで、まあ、そんなに後でちゃんとエアブローしてしまえば、それほど水が原因でぶっ壊れたりとかはしないと思います、思われます。まあ、ここら辺はね、自己責任で。で、最後ね、やっぱりエアブローしていないと、狭いところに入ったね、水とかがこう錆びたりしたらまずいんで。で、まず点火の確認します。プラグがね、ちゃんとこう火花が出ているのか、まずこれを点検します。プラグはね、結構思っていたより綺麗でしたね。もっとしけってね、グズグズかと思ったんですが、まあ、調子がね、悪くなってしばらく置いていたっていうんで、あんまりね、濡れてないかもしれません。ちょっとね、プラグの隙間が広いんで調整して、で、これでね、ちょっと試運転してみます。本当はね、プラグも変えたらいいと思うんですが、直らない可能性もあるんで。で、エンジン本体にね、アースして、火花をチェックするんで、こうしてこうソケットを間にかましてやって、プラグの本体と、側面というか、エンジンのね、金属部分に直接こう触れるようにして、火花のチェックをします。よく見るとね、こう火花がちゃんと出ています。これね、とりあえずね、火花は OK です。点火系は異常ないんじゃないのかな、この感じだと。で、次に燃料を入れてみます。これ山でね、使っている普通の混合ガソリンです。またね、抜かないといけないかもしれないんで、あんまりたくさん入れずに、とりあえずテストチェックしてみます。で、ここでね、このプライマリーポンプをピコピコ押すと燃料がね、こうぐるぐる回って
循環するんですが、こう排気をするねピコッという音はするんだけど、こう燃料をこう吸い上げてこないんで、どこかで空気を吸っているようです。ホースが悪いのか、あるいはその先っちょのね、フィルターが詰まっているのか。でこの吸い口のフィルターが詰まっているかもしれないんで、とりあえず燃料タンクを外して、ホースの確認をします。ね、あの吸い込みと、戻りの、透明の戻りのホースが、入っています。見た感じね、ホース途中でこう下げたりとか、いうのはないですね。でこの状態でこう空回りというか、空打ちしてみるんですが、排気の方はちゃんと、戻りの方はちゃんとしてます、で、ホースを折ってもね、どこかからこう空気を吸い込んでいるようで、途中からね空気を吸い込んでしまうとガソリンをね吸い上げないんで、おそらく内部の、パッキンの不具合じゃないのかなと思います。とりあえずね、このプライマリーポンプ、ここがまあ可能性としては高いかな。ここが悪いと、一番近いところなんでね、ここから分解してみようと思います。このね、ポンプ自体はね綺麗なんで、これ最近これ変えたような感じがしますね。調子が悪いっていうので、このポンプ1番に変えたのかもしれません。でここのこのオレンジ色のね、ここがワンウェイバルブみたいになっているんですが、ちょっとねこれここら辺はもう見た感じ悪くはないんで、これ以上はもうキャブレターを一旦分解してチェックします。エレメント入ってないね。エレメント入ってませんでした。でここの貫通したボルトがマニと、全部つないでいるんで、この2本を緩めるとエレメントのケースもキャブレターも全部分解できます。でちょっとキャブレターがねなんか特殊というか、普通のねワルボロの汎用品がちょっと使えそうにないんで、この辺りは、最悪ね交換するとなるとちょっと探すの大変そうですね。カブとかね、バイクのキャブレターみたいな形状です。この後ね、おそらくパッキン関係だと思うんで、オーバーホールしていくのか、諦めて交換するのか、なんか原因をこう探っていくのか、ちょっと話が長くなりそうなんで、一旦、ここでおしまいにします。ご視聴ありがとうございました。また後半、引き続き見てください。